さて小川幸輝か、小川幸輝かわして、さあ小川幸輝がシュートで決めました。ジュビロ磐田が先制しています。その大家のボール、ヘッドはできない。後ろから山本のシュート、決まった。ゴールキーパーしっかり
得することができます。中に密集します。さあ松本からのクロス、小川航基、今シーズン2点目、そして今日2点目。今日2点目とはなりませんが、日本チャンスを作ります。さらに縦、ここからシュート、日本3点目。今度は小川崩した、低いクロス流して、後ろから須賀折り返し、どうか止めて、小川のシュート決まった。小川航基、もう一度須賀、また崩れます。大島の左足こぼれて、決まった、決めましたね、ハットトリック小川航基。決めました、しっかり決めて水戸が先制。再び富山です、めぐってのクロスが入った、中央いけー、2次攻撃3次攻撃つながりますから。そうですね。さあゴール前まで来る、宮澤の速いボール決まった、そうですね、浅野スピードがあります。浅野からいいところ、黒川割って入る、小川振り中シュート決まった、素晴らしかった。がそのまま最前線に入るかどうか、えぐるマイナス、遅れた、小川航基、押し込んだ、先制。白井がいる、いいコース取りしましたね。さあその白井に入る小川がフリーだ、小川が欲しい、足元に入った、足元打てるか、右足のシュート、セランテス防いで、あっとこれはいやーゴールですね。うまい、小川航基